ua ona mai te tiare whaotui te mawhatu tiare oe no te here nei o te ngātura purotu no te ie whenua Nora ia te a Tōna tino na warawa Tōna mata mai te oerawa Uri ona ma te maru Whaotui te mawhatu Tōna rima maru Tōna iri na warawa Ua a ona mai te tiare Whaotui te mawhatu tiare oe no te here o te ngātura puroku
大きな拍手ありがとうございます。はい、第2部お楽しみいただいていますでしょうか。はい、第2部最後は、はい、お待ち、かね大人の方の体験コーナーになります。これからダンサーが客席まで、お客様を迎えに行きます。声をかけられたという方はぜひこちらのステージへお越しください。はい、ぜひぜひ来てくださいね。はい、楽しんでください。はい、もしくはやりたいっていう方いらっしゃいますか？あ、いました。ということでね、早いですね、3時間ね。はい、本当になんかすごい準備とかすごい大変だったんですけど、なんかこんな風にね、たくさんの方に来ていただけて本当に心から感謝しております。来年も、本当頑張ってレッスンしていきますのでぜひ、第一年、そしてここにいる皆さん全員が来年もまた幸せに、1年暮らせますように来年もよろしくお願いいたします。本日は最後までご覧いただき